雪穂高ピルスナー、全然持ってきてないわ。ごめんなさい。乾杯。普通にうまい。全然飲んでマジうまっ。うまいね。いただきます。あ、うまい。飯うまいよね。春菜有名だもんね。ごちゃごちゃしてると戸惑うね。うわ、いいね。それがキャンプじゃん。
まっ。ちょっとうめえよ。じゃあよかった。ガーリックしてるね。うん、うまい。明日人と喋れない。明日だって人と喋れないけど。確かに。あ、うまっ。よかった。